こんにちは。株式会社鈴木です。自動旋盤専門商社です。自動旋盤に関するお問い合わせやご相談などがございましたら、ぜひご連絡をください。どうぞよろしくお願いいたします。今週末は衣替えをしようかと思ってます。